日々の中で悩みや苦しみを感じている人におすすめ。ざっくり紹介。ブッダの教えである心の無駄な反応を止めることで一切の悩み苦しみを抜ける方法について、ブッダの言葉を交えながら具体的な方法を紹介している本。ブッダの合理的な考え方。1、悩みがある。2、悩みには理由がある。3、悩みには解決策がある。と順を追って理解し、どんな悩みも確実に解決できるという考え方。指摘ポイント。悩み、苦しみの原因は執着。悩みを作り出しているのが心の反応。つまり無駄な反応をしないことで悩みを生み出さないようにする。心に染みた言葉。その1、自分は正しいと判断してしまった時点で、その判断は間違ったものになってしまうのです。これもブッダが教える面白い真理です。心に染みた言葉。その2、人を苦しめる判断には自分は偉い、正しい、優れているはずだと肯定しすぎる思いもあります。仏教ではこうした真理をマンと呼びます。心に染みた言葉。その3、判断、決めつけ、思い込み、一方的な期待、要求は執着の一種です。俗っぽい言い方をすれば心の病気です。心に染みた言葉。その4、どんな状況にあっても判断しない、否定しないというのが重要なのです。心に染みた言葉。その後、欲求を素直に否定することなく満たしてあげることが幸せへの近道ということになります。